松本どうしていい昨日あんま寝れなくて。そんなんじゃお兄ちゃんに嫌われちゃうぞ。注意してくれてありがとう。気をつけないとね。じゃあ行ってきます。ちょっと汗かきたくなって。ああ、今日相原休みなんだよ。なんか体調悪いみたいで。ああ、病欠だ。へえ。あいつテニスの腕は全然上がんないけど体だけは丈夫で。練習も皆勤賞だったんだけどな。よ、元気にしてたか？うん。でもどうしたの？別に久しぶりにお前に会いたいなと思って。別に久しぶりにお前に会いたいなと思って。それに家の様子も気になってたし。そういえば小男が変なんだよね。あいつどうしたの？なんかわかんない。真っ白な顔してボゲーっとして、ご飯もほとんど食べないんだ。僕がいじめてやっても何の反応もないし。だが面白くないよ。まさにのれんに腕押し、豆腐にかすがい、ぬかに釘。